はい、皆さんこんにちは、アンジです。いつも動画を見ていただき本当にありがとうございます。はい、今回ですね、骨折した指を、動きをですね、回復する方法をお届けしたいと思います。はい、まあ、僕のね、治療院ではね、骨折した方の、施術であったりとか、手術後の腕の動きが悪くなったり、足の動きが悪くなった方の、まあ、施術とかもね、させてもらってます。で、まあ、僕がね、やっている治療というのは、まあ、炭酸を使った施術ということで、まあ、特殊といえば特殊なんですけども、まあ、根本的といえば根本的なんですよね。で、そういう動画もね、僕配信したりしてて、過去にね、骨折した方の指の動き、腕の動きがね、良くなったっていうね、動画を配信したことがあって、で、その、動画を見てくださった方がご自身もね、指の骨が折れたらしいんですよ、転ん でその時に動きがね、普通こうグーパーグーパー動くじゃないですか。動くんだけども、あの骨折した後って指が これぐらいしか動かなかったらしいんですね。でその指がグーッとこう物がつかめる状態までたどり着きましたっていうですね、 お声お言葉をいただきました。で僕もね、すごい良かった、嬉しいなと思って、もう一回ねこの動画を、撮って、さらに僕がですね、施術でやっている、まあ、秘伝の種みたいなものもね、ちょっと付け加えながら、最新の動画ということでやっていきたいなと思います。で僕のね、今の治療院というか、ここで、今も手首が折れた方であったりとか、指の折れた方とかもね、動きが悪くなったっていう方も来られてるんですよ、実際に。でその方々もね、治りのね、その時間っていうのもあるんですけども、確実に良くなってます。で、まあ、リハビリとかでね、なかなか効果出ない、結果出ないって方も中にはおられるんですけど、やっぱりこう続けていくっていうことが僕は大事だと思いますんで、ぜひね、周りにね、骨折した方で、あの指の動きが悪くなったとか、腕の動きがこう、ね、こう動きにくくなったとかいう方もおられたら、ぜひね、この動画をね、教えてあげていただけたらと思います。はい、でですね、早速やっていきたいと思うんですけど、僕もね、骨折した経験はあるんですけども、その骨折した時って中学生ぐらいだったから、こういうものがなかったんですよね、なかったんで、今回ね、そういうものを使いながら、違和感なく、スムーズに、この骨折の跡がね、回復するっていうことでちょっとやっていきたいなと思うんですけど、あの指の動きも先ほども言いましたけど、折れた後ってね、動きにくくなるんですよ。で僕は、手術した時にね、左足の膝の手術をした時に、股関節から足首までギブスをつけて3週間ね、2週間かな、2、3週間つけてたんですよ。でその時にギブス外した後に歩こうと思うと歩けなかったし、膝を曲げようと思うと曲がらなかったんです。足首のこの動きもできなかったぐらい、腕の動き、あ、膝の動き、足首の動きっていうのが、こう脳の信号からこう言っていることに改めて実感したわけなんですよ。19歳ぐらいの時ですね、あの時は。で、うわ、こんな動かなくなるんだっていう経験とかね、指のギブス、僕指骨折したことあるんですけど、小学校の時に。で、これも、あの、こう動くじゃないですけども、でもギブスをずっとしてて2週間とかね、こういう添え木みたいなのつけてやってると、次動くことがね、忘れちゃうんですよ。あれ？動けへんなみたいになるんですよ。まあ、それが積み重ねて指を動かそうと思うと動かなくなっていくのと、周りの筋肉が硬くなるから動かないっていう原因があるんですね。でギブスをしていると筋肉がこう収縮運動しないから、ずっとこのままの状態ですね。そしたら筋肉もね、ちょっと言葉が汚いですけど、バカになっちゃうんですよ。動きにくくなって、あれ動かへんみたいな感じで、こう脳の信号と筋肉の伝達のこの運動のね、このメカニズムがこう誤差が生じて動かなくなってくるんですよ。で、それをですね、改善するためにこの炭酸生体スプレーを使っていきます。はい、こちらですね。はい、でちなみにね、骨折した時とかは、こちらの赤でも十分いけます。でさらに、僕のですね、動画でもね、骨折した後のその手の甲が切れくなったとか、手のね、シミが薄くなったとかいう方はもうこちらを使ってます。はい、でこちらは美容成分、炭酸生体スプレーの白い方は、二酸化炭素、炭酸ですね、炭酸と毛細、炭酸とヒアルロン酸とプラセンタエキス、ビタミン C 誘導体が入っております。ちょっとおかしいかな、このスプレーはですね、ビタミン C 誘導体、プラセンタエキス、ヒアルロン酸が入っております。はい、これが入っているので、このお肌の状態を上げていくっていうことと、かつ炭酸が入ってるんで、傷んでる部位にね、こう栄養素を送り届けやすくなるんで、効果が出やすいってことなんですね。で早速ね、やっていきたいと思うんですけど、僕こっちの手が折れた場合でね、これぐらいしか動かない、これぐらいしか動かないんですよ。でわあどうしよう、これもう物、カバンとか持てないとかね、箸とか持てない、利き手だったら鉛筆も持てないじゃないですか。でそういう方にはまずスプレーを手のひらと手の甲の指ですね、はい、ワンプッシュずつしてもらいます。で、こういう形でキッチンペーパーで
けます。はい、つけます。つけてワンプッシュ、ワンプッシュですね。はい、ちょっと顔にかかっちゃいましたけど大丈夫です。はい、でですね、まあこんな感じでまずは、この皮膚から炭酸を染み込ませて、血液の循環を良くするということなんですね。血液の循環を良くしていることはどういうことかというとですね、先ほども言いました、傷んでいる箇所に血液が流れていくということで、栄養素とか、修復するための栄養素であったりとか酸素が送り届けられることによって、筋肉が硬くなっているところにも血液が流れ込むから動かしやすくなるんですね。まずこれを3分から5分です。はい、してください。で、まあ、このままでも結構ですし、外してもらっても結構なんですけども、指の動きってね、ここから秘伝のタレなんですけども、こっちでいきましょう。こう指ってここ第一関節、第二関節、この拳のところですね。でこうなってこうなるじゃないですか。でまずは指先から動かしていかないといけないんで、指先のこの第一関節をこう指で親指で押さえながら、こっちでこっちの手でぐーっとこう曲げていくっていう運動ですね。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、こんな感じですね。もう一回いきましょう。もう一回いきますよ。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい。でこれもね、指4本まとめてもらっても結構ですし、1本例えば中指が、折れてるんであれば中指だけをこう1、2、3、4、5、6、7、8、9、10とやってください。はい、でこの次第2関節もやっていくような感じ、10回ずつやっていくような感じで、これ硬かったらですね動きにくいんで、この時のポイント、秘伝その2ですけども、今から指を動かすっていうのをこう念じるようなイメージで、今から指を動かすんだっていうのをですね、指を見ながらこう話しかけるようなイメージですね。曲げていくと曲がりやすくなってくるんですね。はい、今から、第二関節動かしますみたいな感じでこう自分でね言っていきながらやっていきます。指が動かしやすくなるように、指を今から動かすよっていうですね、言葉と脳をリンクさせて、腕の指の動きをね、させるようなイメージです。まあ、こんな感じで指の動きをね、外していくと、まあ、こんな感じで動かしていくような感じですね。で第一関節のところを押さえて、第二関節ごといくような感じ、これでも結構です。10回やってください。はい、よろしいでしょうか。でこれをやった後に、徐々にこう動きやすくなってくるから、次は自分でグーグー動かし、動かす、動かすっていう感じでやっていってほしいんですよ。でこれをするとですね、確実に動きやすくなってきます。で、ここから秘伝その3というかですね、僕の中の経験で言いますけども、指の骨折した方が回復するときって、親指がどうしてもピンって残っちゃうんですね。こういう感じで、でこうやって残るときにここが硬くなってるんですよ。この親指のここが、ここがガチガチになるんで、親指だけ特別にかけてください。かけてここをほぐす、こんな感じで1、2、3、4、5、6、7、8、9、10ですね。はい、こんな感じでほぐしてください。でこういう形でほぐすことによって、筋肉の状態であったりとか、この血液の循環を良くしていくっていうことなんですけども、まあ、これをしていただかないと、うまく血液の循環が回らないんですね。回らないということは再生しづらくなってくる、動かしにくくなってきますんで、ぜひね親指だけちょっと別物としてね取り扱ってやってください。で次はこうやった後に、次親指の動きも硬かったら、こういう形でですねやってほしいと思います。はい、グリグリグリと、はい、こんな感じで僕はですね施術をしています。あと施術はですね、こう力比べをしたりとか、グーしてるとこパーで弾くとか、いろんなその方法があるんですけども、まあ、これもねやっていただけたらいいかなと思います。こう押さえて、こっちの手でグッと押さえて、こっちで弾くような運動ですね。こんな感じの運動とかですね。要は、1週間じゃなくて2週間3週間ギブスしてるとですね、日常で気づかない無意識の状態で動かしている指が動きにくくなるのは当然なんですよ。で、いつもだったらこうねこう持って飲むとかあるじゃないですか。でこうドライヤー当てるとか、字書くとかあるじゃないですか。そういう時でもう無意識のうちにその形になりますよね。でその無意識のうちに形になっているものが、意識をしてギブスをした時にことによって、指の動きってねここでもう信号が途絶えちゃうんですよ。信号が途絶えるからもうこれが普通だと思っちゃうんですね。指って指だけではないですけどね。だから動かしにくくなるっていうことなんです。
だからどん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 動かしていかないといけないっていうのが僕のポイントなんですね。でさらに、この指の動きが、動かしやすくなってきて、まだかつ動きにくいんでもあれば、まあ、どちらでもいいんですけども、ここ手の甲をねかけてください。これキッチンペーパーつけても結構です。で手の甲を、まあ、こうなじませて手の甲を柔らかくする、この指のね、指の腹で揉んでいくような感じ、指の間をグリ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 ですね。はい、グリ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 っていう感じですね。やっていってほしいと思います。ここも硬くなると次手首のこの動きができなくなってくるんですね。はい、これもできなくなってくるんで、この手の甲を柔らかくしてください。でその次はこの腕のここですね、ここにもかける。おっと顔にかかってましたけども、はい、こんな感じで、でここも柔らかくして、次は手首の運動、こういう感じですね。はい、こういう形でですね、順番、指先からどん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 順番に自分でセルフケアしてください。でこれをするとですね、もっとさらに指の動きが動きやすくなってくる、骨折した方の、指の不調がねどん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 取れてくると思いますんで、ぜひねこれをね見て一度試してみてほしいと思います。はい、まあ、これでですね、今日はちょっとさーっと走っていったような動画になっちゃったんですけども、またね、質問とかあればまた詳しく細かくまた動画撮りたいなと思いますし、またもし興味あったらね、コメントであったりとか、この動画を何回も見て、ご自身でねセルフケアしてみてください。はい、またですね、次回お会いしましょう。さようなら。